やっほやっほ、みなさん、こんにちは。とうこです。いつもご視聴ありがとうございます。はい、大きな玉ねぎの下で爆風スランプをね、あのー、見つけたんで、これやろうかなと思います。名曲ですよね、これね。うーんと、1985年だったかなかなんか、だそうです。すごくない 歌ってる人見たことないんだけど私大好きなんだけどねこれあの是非ね歌っていただきたいなってはいではやっていきましょう「爆風スランプ」って誰みたいなね何みたいなサンプラザ中野くんって言ったらわかるのかな令和ははい「ペンフレンドの 二人の恋はもうこっから、こっから泣けるよね。この、このさ、あの歌詞もさ、昭和だよね。貯金箱壊すとかね。送るチケットとかね。<laughs> たまんねえぜ。はい。ごめんなさい、興奮しました。ペンフレンドの二人の恋は、こ、恋は、 こうしゃくってあげてください。募るほどに悲しくなるのが宿命また青インクが涙で虹涙でなはねちょっとなってアクセント入れてあげると,、うん、とこのにじむこの悔しさっていうかね切なさっていうかこういうのが出ますね。 涙で滲む切なく。切なくはね、ウィスパーだよ。若すぎるから、遠すぎるから、会えないから、会いたくなるのは必然。貯金箱壊して、 君に送ったチケット。ちゃん、ちゃん、じゃん。貯金箱壊して。ここね、普通でいいよ。ここ普通に歌うだけでね、あの、いいです。素直に歌う。あの、サンプラザの中野くんも変なテクニック入れてないじゃないですか。あの、その、まあ、ね、彼の場合入れてないのか入れられないのかちょっとわかんないですけども、あの、 そのまんまでいいです。だってさ、歌詞がさ、もう言うだけでね、あのー、その、景色の想像を手伝ってくれるインパクトの強いというか想像しやすい歌詞になってるんですよね。うん、誰が歌っても、あのー、それなりの景色を想像できるような、うまーい具合にね、歌詞が作ってあるんで、あとメロディーも手伝ってね。なので、普通に歌うだけで誰でもそこそこ、 いけちゃいますねこれ入れの中のフォトグラフ」「笑顔は動かないけど動かな」「5」をね「5」をウィスパーにしてあげたら「中のフォートフォーフォーフォ,フォシャクロー」はしゃかじゃフォトグラフ 「笑顔は動かないけどあのあの」「これ「あ」2回言います「あのあの」ってわかるかな?「笑顔は動かないけどあのあのあの」「動かないけどあの」 好きな玉ねぎの銀の下で。初めて、初めての歯は。あく、あくよ。初めて、君と会える。ああ、もう縦にあくね。うん、あといいか。会える。 で、「九段下の駅を降りて坂道を坂坂見か坂」両方ともうんと連続連チャンでしゃくる。 九段下の駅を降りて坂道を人の流れ追い越して行けば行けばけけけけ,けば追い越して行けば黄昏時がはが これ、微楽音で。黄昏時、雲はかく、焼け落ちて、焼け、焼けを、坂道、ごめん、にもだ。みは逆しゃくり。しゃくってしゃくって逆しゃくり。しゃくってしゃくって逆しゃくり。はい んと、黄昏時、雲は赤く焼け落ちて、屋根の上に光る玉ねぎ、ちょっとしゃくってあげようか。手とかさ、ウォーとかはさ、ビブラートかけてあげたらいいかな。ね。はい。これね、<laughs> あの、続きあるんですよ、このストーリーね。本当に切ない。だから、あのー、切ないし、なんか、昔の恋愛を象徴してるようなね、あの、本当に、あの、昭和っていう時代がよくわかる、あのー、歌になってますんで、曲になってますんでね。ぜひぜひ、知らない人は、あのー、聴いて、歌って、歌い継いでいただけるといいかなと思います。はい。 じゃあソルフェージですね。ドレミファソラシドでお答えください。 レレミーファソファソソファファミこれさみファソファミミレレド言いたくなるよねはいあならないいやなるでしょうはいはい今日は4分の4拍子を久しぶりにやろうかな覚えてますかこれ読めるかなはい やっていきましょう。はい。こうするか。はい。いくね。うんと。ここまでで。この四つで一小節、二小節、三小節、四小節ですね。はい。四分の四小節、何。一小節に。 四分音符が、四つ入ることね。これ四分音符。はい。じゃあ読んでいきましょう。せーの。たんたたたたたんたったたたたたたんたたっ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 たんたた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  うん読むよたんたたたたたんたたたたたんたかたかたたたんたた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 たんたたたたんうん早く読んでみようかせーの

はい。久しぶりにやると面白いね、4分の4拍子。はい、じゃあ、今日はこの辺で終わりにします。またレッスンしましょう。ご視聴ありがとうございました。さようなら。